先制するかしないか大違いです。豪快なスイング打ちました。センターへ打球伸びる。バッターは2番に入っている有原。まずは先頭バッターを打ち取っています。マウンド上有原、センターに置いています。打ちました、いい当たり、弾き返した打ちました、いい当たり、打球はセンターへ、インサイド落ちます。ピッチャーライダーです。バッターは2番に入っているバース平。まずは先頭バッターを打ち取っています。初球空振りです。インサイド詰まりながらも右中間へ、初球打ち高く入ったストレート。入っていれば貴重な追加点というところでした。打った、これもいったか、伸びてそのまま、うん、これが初球、追っつけて打ちました、ライト線フェアです。二塁へ送球する、バッターランナーは二塁到達。セカンドランナーホームイン、打ちました、取った、一塁送球、一塁アウトでスリーアウト。マリーンズリードでセンターに抜けるスピットでランナーを一塁に置いています。打ちました、打っ初球打ち、センターライナー、初球ストライクを取りました。いい当たり、ショートの横抜けます。前の打席はいい当たり、ワンバウンド。5回3点を失っています。さあ土壇場で同点に追いつかれ、なおも得点圏に勝ち越しのランナー。ストレート打った、セカンドが抑えた、一塁初球打ちました、痛烈、これはセカンドライナー。耐える最終回です。バッターレフト線、インサイド打った、抜けた、セカンドランナー帰れば2点差、ライト前ヒット、ベンチの期待に応えました。さあそしてバッターボックスには大谷が入ります。さあチャンスが続きます。左中間へ持っていった、まず変化球を見せてきました。次は2球目、この打球は落ちそうだ、ワンバウンドヒットになった、変化球抜けていった、ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう、マリーンズ。小宮山さん、長打を防ぐにはどういった配球をすべきでしょうか。低めにボールを集めるというのがやっぱり一番有効になると思いますね。なるほど、そういった配球を要求してくるでしょうか。ここに投げられればそう簡単には打たれませんからね。アウトローの変化球、キレがあります。インサイド打った、セカンド取った、帰った帰った、サヨナラ。4番の仕事を見事に果たしてくれました。打ったバッターはもみくちゃ。千葉ロッテマリーンズがなんと劇的なサヨナラで勝利しました。そういう意味ではこの立ち上がりどうなるか注目していきましょう。打ちました、取った、アウト、ワンアウトです。バッターは2番に入っている今岡、千賀。まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました、痛烈、1、2塁間をやっヒットでランナーを1塁に置いています。打ちました、ワンバウンドヒットになりました。マリーンズは先制のランナー、打ちました、痛烈な打球、真ん真ん中左中間破っていきました、セカンドランナーホーム。三振を取りたい場面ですよね、ここは。なるほど、さあどういうリードをしてくるのか。初球打ち、
センターに上がった。さあサードランナーはどうする。サードランナータッチアップ、タッチアップしません。さあそしてバッターボックスには坂本が入ります。さあ2アウトながらピンチは続きます。まあ、このままの点差で回を終われるように。真ん中打ちました、一気に右中間へ。サードランナー初球は何で来るか、打ちました、ショートうまくさばいて一塁アウト、スリーアウトです。インサイド落ちました、強い打球切りました、ファウルボールです。釣り球でしたけど見極めましたね。はい、高めストレート外れてボール、スライダーが決まります。ワンボールツーストライク、ボールになります。さあ5球目は何か、アウトコース打ちました、取ってワンアウトです。バッターは2番に入っているバース小笠原、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、よく見極めましたね。はい、ストレートわずかに外れてボール、ボール先行です。これが4球目、ストレートのフォアボール、ストライクが入りません。ワンアウトからランナー出ます。このランナーを返したい、バッターは DH 吉田、フォアボールのランナーが出ています。初球は外、そうですね、低めでゴロを打たせたいですね。できた、ヒットエンドラン、山川一塁、その中へ決まって、これはストライク、追い込みました。さあ仕留められるか、外の球打った、ファースト取った、そのまま一塁に入ってスリーアウトに置いています。ファウルになります。ここはゴロを打たせたいですよね。そうですか。さあバッテリーどう、打ちました、いい打球だ、センターに強い打球ってなってきますから落ち着いていきます。ストレート打っていった、サードランナータッチアップ、さあストレート打っていった、伸びていく、センターの頭上を破る、打ち上げた、ここはフライになっています。セカンドアウトながら得点圏にはランナーが残って、センターへ持っていった、しかしこれはスタンドには届かない、インサイド落ちました、このフライはヒットになりそうだ。高めのボール、レフトに大きな打球、レフト引っ張った、この打球は落ちそうだ、三塁線落ちてフェア、バッターランナーは二塁、レフトへ、さあサードランナーはどうする、サードランナースタート、サードランナーがほぼ、さあどう、うちのボール打った、ここは打ち上げて、最後は外野フライ、掴んでアウト、これで3アウト。